助けてくれやばらしい想像以上にきついぞ。クリスマスが今年もやってくる。どんだけメロディーずれてんだよ。楽しいこと。はい、ということで、このコカ・コーラ、このコカ・コーラはですね、あ、トラスです。雑か。待ってこれやで。これね、この去年失敗したんですよ。ラベルを剥がす、これ1個だけね、うん、全部引っ張る、うん、引っ張る。ここにあるでしょ。おじいちゃん汚ね。そうだな、汚ね、こんなおじいちゃん下手だな。 I'm loving itということで、これ一気飲みして、山の前線を全部言います。結構したらぶん殴るから。長いよ。早く飲んで。きつ。ということで、今から、ね、ゆるキャンの聖地ですか、ね、富士山YMCA エコビレッジ、というところに向かいますけれども、今回はクリスマスらしくこうキャンプ飯とかもね、ちょっとクリスマス要素が入った、感じですけれども、ゆるキャンではクリスマスすき焼きやってたのかな。今回はすき焼きじゃなくて、その前のもっぱら、もどっぱらでやってた、なでしこちゃんがこう持ってきたこう餃子鍋ですかね。あれをちょっとやりたいと思います。今日はロジャーさんがお休みです。そう、察してください。いいやったって。クリスマスイブにね、暇してるやつなんていないっすよ、普通。何なんだここは。何だこの空間は。助けてくれー。ダメダメよ、あげよき。ハンチは別にクリスマスでも力あるんだよ。クリスマス出てくるわ。出てくるわよ、地上に出てくるわ。いや、クリスマスイブは倍額になるけど、ハイシーズンだから。そのベリカじゃ足りないよ。いや、でもハンチそこまでちゃんと考えてる。まだ稼いでるから。ちゃんと稼いでる。はい、邪魔してるっていうところですね。あ、違うナッシーが来た。やばらしい。あ、何ナッシー。やばらしい。シルがかかるんじゃ。シルクショー。あー、最悪。いや、でも、キモい。臭い。はい、ということでね、ソフトクリーム総選挙1位の、ソフトクリームをいただきてみたいと思いますよ。うまっ。コクがねめちゃくちゃうめえな。あるね、ねっとりしてる、濃厚です。濃厚接触です。うまっ。これはね、この日までに入れ出したよ。うまいわ。これ緊急特別企画ですけれども、こっからキャンプ場まで 1.3 キロぐらいあるらしいんですけれども、ゆるキャン見た人はわかると思うんですけども、こっからあきちゃん薪を持って運んでるんですね。一束でですよ、本当に運べるのかという検証も込めまして、ちょっとゲームをして負けた人は罰ゲームとしてね、薪を2束、キャンプ場まで運んでもらいたいと思います。はい、楽しみですね。
はい、ということで、正々堂々とじゃんけん一回勝負で決めたいと思います。あ、これ来てるんだ。いきますよ、最初はグーじゃんけんぽい。一番のパワー系がいなくなった。どうした君どもよし、一人のことは一人で言って。おい、早く決めろ君ども。よし、俺はグーを出す。グーを出すね。俺はグーを出す。決めたよ。かもしれない。行くぞ。最初はグー、じゃんけんぽい。ほらほらほら、俺性格で自慢してきた。うわぁ、最初…何レフェリーのジャンケンで最初ジャンケン、ふいあぁ キッチキッチというわけで着きました。富士山 YMCA グローバルエコビレッジ、いいですね。見てください、この富士山との相性抜群な感じ。うん、あ、でもね、ちょっと富士山の上がね、雲かかっちゃってるのが残念なんですけど、赤木亮介という男の息遣いが
うるせえよ。今来ました。下から微妙に聞こえてんだよ。赤木亮介、今到着です。あれね、想像以上にきついぞ。どうですか。想像以上にきつかったぞ。一本紐がちぎれてますけど。さっき下ろした時にちぎれたんだよ。なんで下ろしちゃったんですか。疲れたんだよ。いやね、うん、あのね、ひたすら上り坂だったんだよね。うん、上り坂ですね。うん。でね、しかもね、俺一個間違えたんだよ。うん。逆行ったんだよね、最初。そうだね。うん、だから僕としゅんちゃんはなぜあの人は逆の方向にいたのかということを車の中で嘲笑っておりました。来る時に、うん、看板見てなかったんだよね。ああ、なるほどね。なじゃないんだなと、うん、じゃああっちかと言ったんすよ、うん、なるほど。行って、うん、まあ、5分くらいしてたらね、うん、不安になったよね。で見てみたら逆じゃないかって。二束だから無理無理、絶対無理。二束が限界、多分俺二束だったら途中で捨ててる。いいよ、俺こっちで買うわ。捨てないで、自分で金出してここで買うわ。はい、じゃあ赤木さんお疲れ様でした。お疲れ。はい、じゃあ薪を車の中に入れといてください。何にもしないよ、もう今日俺。疲れた。車あれ？うん。哀愁に満ちてますね。じゃあまた次次回お会いしましょう。宇都宮餃子買ってきたよ。こんにちは。めぐり